今回紹介するのは、ニホンアマガエル。日本全国に分布し、よく知られているカエルだね。このカエルの特徴として、鼻から鼓膜にかけて伸びる黒い模様と、背中の斑紋。そして、高い擬態能力と、雨を予測する能力があるね。ちなみにこの子が雨を予測して、鳴くことを、雨鳴き、というよ。これは庭で撮影したニホンアマガエル。後ろの板に擬態しているように、見えるね。草木と水があれば簡単に、見つかるからみんなも探してみてね。